私の知らないところで進んでいた現実、それは私に希望と絶望を同時に与えてきた。私の名前は木村仁。医者の一族に生まれ、当たり前のように医者の道を選んだ。職場恋愛で結婚した同い年の妻、遥はいるが、お互い自分の仕事を優先という暗黙の了解があり、それでいいと双方納得した上での結婚だった。私はそもそも自分と患者のことしか考えられない自分の性質を自覚していて、誰かと結婚するなんて考えたこともなかった。けれど、自分も仕事が大切だからそれがいいという彼女は、おしとやかな印象通りだけではない、しっかり芯を持った女性なんだという印象を受けた。こういう女性となら結婚できるかもしれないと受け入れ、結婚したのが30歳の頃で、そんな生活なため子供もいない。一般的な恋愛、ラブラブな恋愛とは違った、お互いいてもいなくてもあまり変わらない空気のような存在だったが、その分波風も立たない平穏な結婚生活が続いた。けれど、そんな私たちに嫌な変化が訪れた。結婚生活20年、50歳になった今、更年期による影響か、妻の明らかな八つ当たりや暴言が増えたのだ。仕事で疲れて帰ってきた私への第一声が、どうして帰ってきたの？めんどくさい。だの、歩く音がうるさいだの、顔を合わせるたびに言ってくる。私も医者だ。更年期の症状だとすぐに分かったが、もともとがお互いを空気とした結婚生活で、これは答えた。病院内で次の院長を決める動きがあり、私は候補の一人として大変な時期でもあったのだ。最初は我慢していたが、すぐに耐えられなくなり、しょっちゅう私たちは口喧嘩をするようになった。愛情が薄い結婚生活。こうなると気持ちはどんどん冷めていくのも当然で、私はついに離婚しようと口にした。どうせ反論してくる、喧嘩してくると思っていたのに、妻は離婚の二文字ですっと黙り込み、わかったわとうなずいた。反論に構えていた私は肩透かしを食らった気分だったが、さらに妻は、最後の夜くらい喧嘩なしにしましょう、と微笑んできた。戸惑う気持ちが半分、あとの半分はとても悲しく、彼女にとって離婚はこんなに軽かったのか、悩む間もないほどだったのかと、私は内心ため息をついた。とはいえ、喧嘩なしで過ごせる夜があるならもちろんありがたく、私は、それならせっかくだし、外へ食べに行こう、と妻を誘った。妻はうなずき、久しぶり、そして最後のデートとなったが、行きつけの和食屋で彼女が好きな海鮮丼を勧めたら、彼女は注文しなかった。私が勧めた料理は食べたくないのかもしれないと考え、また少し寂しくなった。そんな残念なところはあったものの、最後の夜は付き合った当初から数年前までの思い出話に花が咲き、楽しい時間となった。妻が久しぶりに楽しそうに笑っている姿を見て、確かに彼女を選ぶ愛情はあったのだと再確認したほどだ。どうしてこのような穏やかな生活が続けられなかったのだろう。そう思いながらベッドに入り、翌日、妻は荷物をまとめ家を出て行った。何事もない平穏な毎日、家に帰っても穏やかに過ごせる日々が戻ってきた。家で喧嘩を繰り返すことがこんなにもストレスになっていたのか。最後の夜が楽しかったからといって離婚をやめたりせずよかったと心から思った。そんな折、
久しぶりに兄から電話がかかってきた。兄は地域の総合病院を経営していて、医者が不足している。できればうちに転職してくれないかという内容だった。兄弟で同じ病院にいるとトラブルになりかねないと私はかつて考え、別の病院に就職したが、ちょうど今の病院の院長候補から私は外されていた。今後の身の振りを考えていたタイミングでもあり、断る理由はなかった。兄も私もいい年で、兄が総合病院の院長になってから日も長い。残りの医者人生、あとは兄の手助けをしてもいいんじゃないか。そう考えた私は職場を移すことにした。転職して数ヶ月が経った。兄の総合病院に転職し、新たな職場環境にも慣れた頃、近くで急に倒れたという当院の患者さんが救急車で運ばれてきた。自分が担当となったため、その患者さんのカルテを確認した私は、名前を見た瞬間に思考がフリーズした。そんなわけがない。何度もそう思い直して確認したが、そこに書かれてある名前は、市田遥。妻の旧姓での名前だったのだ。同姓同名の別人かもしれない。まだ元妻だと決まったわけではない。そう思いながら病室の扉をノックしたが、やはりそこにいたのは、かつての妻、遥だった。それだけでも十分衝撃だったのに、彼女には明らかな大きな変化が訪れていた。別れた当時と比べ、明らかに痩せ細り、顔色が悪い。こんな顔色で外を出歩いていたら、誰だって心配するだろう。そんな状態になっていたのだ。私も固まってしまったが、それは元妻も同様だったようで、彼女も私の姿を見るなり完全に硬直していた。しかし、彼女の変化に動揺していた私より思考が働くのは早かったらしく、元妻は私から目をそらした。どうしてあなたがこの病院に？少し声が震えていたのは気のせいだろうか。私は彼女の声を聞いてハッとなり、ここは兄の経営する病院であること、自分はあの後兄の病院に転職したこと、そして自分が彼女の担当医になったことを伝えた。元妻は黙って話を聞き、小さくため息をついて、わかりました、と答えた。せっかく別れた相手との再会にがっかりしたのかもしれないと思ったが、こちらも仕事だ。動揺を押し隠し仕事に努めようとした。元妻はそのまま入院となった。検査を進め、病歴を確認した私は、あまりの衝撃に崩れ落ちた。元妻は白血病だったのだ。しかも相当前から。私との結婚生活の最中にはすでに発覚していたのに、元妻は治療をしていなかった。その間に病状が一気に悪化し、こんな状態になっていたのだ。あまりにうろたえた私は、元妻に、どうして自分に言わなかったのか、ここまで放置していたのか、と聞いた。すると彼女は、私の家系は病気で亡くなる人が多かったの。だからいずれ自分も大病にかかると思っていた。という。確かに彼女のご両親は結婚前にすでに亡くなり、天涯孤独の身だと聞いていた。さらに彼女は続けた。自分の不調の原因は更年期だけではないとも知っていたわ。けれど私たちはお互い仕事優先と決めていたでしょ。今さら病気にかかったからって気を使わせるのは嫌だったの。ましてやあなた、最後の頃は院長候補の件で多忙を極めていたじゃない。だから、
離婚を持ち出された時は本当にほっとしたわ。これであなたの邪魔をしなくて済むって安心した。結局はこうやって全部バレてしまったのだけど。元妻の言葉を聞きながら、私は自分が積み上げてきたものすべてが崩れ落ちる音を聞いていた。気がついたのだ。更年期が辛いんだろうと思いながらも、彼女が何も言ってこないなら問題ないと、家事の分担も相談し直さなかったこと。自分や仕事のことばかり考えていて、今日は何か辛そうだなと思った日も、ただ時間が過ぎていったこと。そして最後の夜のこと。最後の夜、彼女に好物の海鮮丼を勧めたのに食べなかった。それは食べなかったんじゃない。食べられなかったのだ。白血病の人は抵抗力が極端に落ちるため、雑菌の繁殖している可能性がある生き物は食べられない。あの日、すでに元妻は自分が白血病であることを知っていて隠していた。それに気づけない医者を生業にしている愚かな夫。それが私だったのだと。私は一番身近な人物をしっかり見ていなかった。何が医者だ。そんな人間だから以前の病院の院長候補から外されたのだろう。悔やむ気持ちで押しつぶされそうだったが、しかし今目の前に元妻がいる。せめてこれからはしっかり見ていきたいという気持ちが心の底から溢れてきた。これからの世話はさせてくれ。そう伝えたら、元妻は驚きすぎて、鳩が豆鉄砲を食らったような顔をしていた。私も自分の口からこんな言葉が出るとは思っていなかった。元妻は、もう離婚したからと最初は渋っていたが、私があまりに真剣に頼み込んだからか、ついに折れて了承してくれた。それから先、できるだけ時間を作って彼女と一緒に過ごした。今までの結婚生活でも寝ている時間を別にすれば、こんなに長く一緒にいただろうか。もちろん仕事はきちんとする。身近な人間すら見れない人間に医者が務まるわけがない。以前はこういった考えを正直見下していたが、今ならわかる気がする。そうして一緒にいる時間が増えると、元妻も次第に空気が和らぎ、またいろいろと話せるようになってきた。その中で彼女が病気を黙っていたこと、治療をしなかったことは私への配慮が大きいが、自分なりのプライドでもあったのだと聞いた。お互い自立し、仕事を優先しようと言って結婚をしたのに、病気だからと頼るのはプライドが許せなかったのだと。治療を始めるとさすがに黙っていられなくなるから、つい先延ばしにしていたという。確かに私が病気にかかったとしても元妻に頼れるかと言われたら、当時は無理かもしれない。私があまりに彼女の病気に気づけなかったと落ち込んでいるからフォローしてくれただけかもしれない。けれど彼女なりの理由も納得がいくもので、私は彼女をどれだけしっかり見ていなかったのだろうと改めて感じた。また一つ気になっていることがあり、仕事の合間を見て兄を捕まえた。もしかして兄は元妻が私の結婚相手だと知っていたのではと思ったのだ。答えはやはりイエスだった。病院の人手が欲しかったのが一番ではあるが、元妻の名前を見て記憶に引っかかるものがあったと。私たちは親戚付き合いすらほとんどしなかったため、兄は元妻の顔を長く見ていなかったが、その引っかかりを信じて年賀状を確認したらしい。そこには同じ名前、そして住所が書かれてあり、兄は確信に至った。しかし元妻は、病気を家族に告げる気はない、と言っていたらしく、
不安に感じていた。そんな際の私からの離婚の知らせで、これはダメだと思い、タイミングがいいと私に連絡をくれたとのことだった。私は思わず兄に頭を下げた。兄はこうやって周りをしっかり見ることができる。気遣いができる。そんな人物だからこそ、こうやって大きな病院の経営もできているのだろう。この年になって自分の至らない点ばかり気づくのは正直悲しい。けれど知ることができた。ならば前向きに進みたい。そう思えるようになった。兄への感謝は仕事で返そう。私はそう考え、仕事を精一杯やる。そしてできる限りの時間は元妻に寄り添うという毎日になった。しかし元妻の病気は無情にも進行し、彼女はついにベッドから起き上がれなくなった。医者としても、もうこれ以上の治療の継続は体力的に難しく進められない。告げるのに勇気がいったが、彼女はそう聞くとこくりとうなずいた。それならもうあとは無理をせず、ゆっくり過ごしましょう。微笑みながら彼女は言う。私が何も言えずにいると、彼女は少し手を動かし、私の手に触れた。病気だとしたら、一人で頑張ろうと思っていたの。けれどあなたがずっとそばにいてくれた。私は首を振る。違う。私は君のことをしっかり見ていなかった。見ていたらもっと早く。彼女がそっと私の手を握ったことに気づき、私は口を止めた。彼女の顔を見ると、彼女は私を幸せそうに見ている気がした。あなたがこうやっていてくれる。だから、もう甘えてもいいかしら。私が死んだら自由に生きてほしいけれど、それまでの時間を私にくれる？お互い自立した結婚生活で満足していたつもりだった。彼女もプライドがあって病気のことを黙っていたと言っていた。けれどそれは間違いだ。こうやって支え合い、彼女に寄り添うことがどれだけ大切かを痛感していた。彼女の発言はそんな私への最高に嬉しい言葉だったのだ。今さら気づいても手遅れだ。それもわかっている。けれど、だからといって今できることをやらないわけがない。もちろんだ。私は彼女に強くうなずき、手をしっかり握り返した。そしてずっと用意していたものの、勇気が出せなかったものをようやく取り出した。小さな箱を元妻に見せてそっと開く。そこに収まっていた輝く指輪を確認して、彼女は驚いた表情を見せた。前と違って今回は君の好みをゆっくり探す余裕がなかったのは申し訳ないけれど、受け取ってくれないか？もう一度結婚してほしい。私は彼女の表情が驚きから笑みに変化するのを幸せな気持ちで確認した。ありがとう。嬉しい。そう笑ってくれる彼女と自分の指に指輪をつけ、お互いに見せながら微笑む。私は本気で再婚するつもりで婚姻届も用意していて彼女に見せたが、そちらは断られてしまった。法律であなたを縛るつもりはないわ。私がいなくなったら自由にしてほしいって言ったでしょ？ということらしい。けれど気持ちの上では再婚したつもりでいる。そう言われると私はもう何も言えなかった。妻は起き上がれなくなって治療をやめてからも懸命に生き、そして旅立っていった。私は今まで以上に
彼女と多くの時間を一緒に過ごし、たくさんの言葉を交わした。彼女の最後も見送ることができた。法律上は彼女とはすでに離婚していて他人であり、彼女には身寄りもない。しかし、彼女の葬儀は絶対に自分が執り行いたい。そう強く希望し、叶えてもらった。たくさん話し、心の準備をする時間もあったからだろう。葬儀の間は泣くこともなく、彼女と話していた通り、最後は笑顔で見送ることができた。妻の身の回りの品も私が片付けさせてもらった。そんな中、枕の下から一冊の日記帳を見つけた。その日記帳は彼女が離婚前からつけていた一口タイプのもので、私にも見覚えがあった。ずっと書き続けていたのかと驚き、思わずページをめくった。あまりに体調が悪いので、メモがてら日記をつけることにした。頭がクラクラする。貧血だろうか。ひとしさんにはまた八つ当たりしてしまった。本当にごめんなさい。体調がどんどん悪くなっていく気がする。更年期だから？不安で仕方がない。体がつらい。けれど、ひとしさんが大変な時期なのにストレスをかけていることがもっとつらい。体調が気になり日記をつけ始めたという冒頭から自分の体のこと、そして私に辛く当たっていることへの謝罪が続いていた。その後、辛い。日記も書きたくなくなってきた。という文字を最後にしばらく日付が飛び、次の日記が目に入った。離婚を切り出されたけれど、むしろ安心した。病気がバレて心配かける、迷惑をかける方がよっぽど嫌。海鮮丼が好きなこと、覚えていてくれて嬉しかった。やはりあの日、彼女はすべてを知っていたのだ。離婚してからしばらく、一言だけの日記が続き、病院で再会した日になった。自分から離れたはずなのに、顔を見ると嬉しくなってしまった。でもやっぱり気にかけさせてしまったな。入院してからの日記は、当初ずっと迷惑をかけてしまったというものが続いていた。けれど、それは少しずつ変化していた。ひとしさんがびっくりするほど一緒にいて話をしてくれる。嬉しい。病気は嫌だけれど、ひとしさんと一緒にゆっくり過ごせる今は幸せとも思ってしまう。どうしよう。もっと一緒にいたい。それはダメ。けれどひとしさん優しいから、わがままを言いたくなってしまう。驚くほど彼女の気持ちがストレートに書かれていて、彼女も少しずつ気持ちが変わっていたのだなと感じた。この頃は私も彼女とできるだけ向き合い、自分の気持ちに素直になってきた頃だ。彼女も同じだったのだなと考えると、心が少し温かくなった。さらに読み進めると、結婚指輪を渡した日のことも書かれていた。結婚指輪をもらって嬉しい。本当は再婚したかった。けれど私はもう十分もらったから。やっぱり私がいなくなったら、ひとしさんは自由に生きて。しかしここで日記は途絶えていた。医者としても見ていたからわかる。日記をつけることも辛くなってきたのだろう。彼女との日々を思い起こしながら、白紙の日記をめくっていると、最後のページに何か文字が見えた。開くと、そこには明らかに辛そうな、無理をしながら書いている文字が並んでいた。最後まで幸せでした。ありがとう。もし、あなたがこちらに来ても
私を一番好きだと思っていてくれたら、結婚してください。それは彼女の遺言だったのだ。妻の日記を抱きしめ、私はボロボロと泣いた。彼女の強さに甘えていた自分、気づけなかった自分、仕事ばかり考えていた自分への後悔は、間違いなく一生ついて回るだろう。しかし知る機会をくれ、フォローしてくれた兄への感謝、また再会してから少しでも妻を支えられたこと、最後にこんなに嬉しい言葉を残してくれたこと、これを胸に精一杯生き、いつか彼女とあちらで再会したら、絶対に婚姻届を書いてもらおう。そう心に誓ったのだ。